乾杯。いただきます。うまっ。はい、皆さんこんにちは。今日も一日お疲れ様でした。見て、これすごくない？グランピングってこういうことだよね。多分ちょっと小寒いので服もS出てる危な。はい、ちょっと小寒いので服もチェンジしました。よし、お腹空いちゃったから食べます。イエイ。じゃあね、まずは野菜串の前にみんなに見てもらおう。じゃーん、すごーい、おいしそう。牛タンとか、あとはトントロとか、あと鶏肉とラム肉もあるんだって。なかなか食べれないラム肉、楽しみです。イエイ、始めます。まず野菜からね。野菜はここ。うわー、めっちゃいい品揃い。はい、いい音がする。じゃあお肉も焼いちゃおう。なので焼いていきます。やっぱりトントロからでしょ。間違えた牛タンからでしょう。いつもは聞こえてて当たり前のような、なんかオートバイの音とかがね、当たり前じゃないんだよ、この空間は。すごいな。塩コショウを振っていく。見えません？あ、見えた。それでね、この間にね、じゃん、見て、スープもあるの。いただきます。美味しい。卵スープかな。あ、やばい、めっちゃこぼしちゃった。ごめんなさい。よし、まずはじゃあスープ飲んじゃおう。いただきます。うまー、しみる。はい、大丈夫です。風邪はひかないよ。女性半袖着ちゃったけど。寒くないですか？今一瞬ですから。ゆっくりしてくださいね。じゃあこちら5部屋待ちです。ありがとうございます。はい、ゆっくりどうぞ。なんかされてください。はい、暖かいうちに。ありがとうございます。よし、それではそろそろ牛タンをいただきます。よいしょ。牛タンいただきます。うまい。おいしい。ではでは、レモンドをいただきます。お手元にお水を準備いただきまして、乾杯。いただきます。めっちゃうまい。よし、いただきます。
私の声を聞きながらご飯を食べたり、あとさっき飯盒とかねやってる時も、釣りもそう、ずっとなんか自然って素敵と思って、なんか人に合わない生活ってのもまたいいね。あとは、まあ、結構自由な感じなんだけど、不自由さ、不自由っていうのかな、今さ、何でも便利が正義みたいな時代かなって思うんだけど、ちょっと便利じゃなくてもそれがまた良かったり、こうやって苦労したなっていうのが思い出になったりするのがキャンプって素敵なんだなって経験して思いました。いやー、これはね、ハマる人の気持ちがすごいわかる。楽しいわ。お肉いただきます。豚肉だね。豚肉じゃない、ラム肉だ。脂乗ってて美味しい。臭みがあんまりない。五平餅もついてるの。あ、湯気が出てる。五平餅もじゃあいただいちゃおうかな。いただきます。これ大豆っこんな感じ。グランピングめっちゃいいね。すごい楽しかった。ごちそうさまでした。
朝はこんな感じ。今日もいい天気。おはようございます。朝7時、目覚めのコーヒーを飲